60トンあるような大きな設備なんですが、割と大雨が降った時このプレストゲートから水流すんだろうなーなんていうお話をされることが多いです。実際このゲート開きません。一応このプレストゲート非常用の放流設備になっていますので、これが開く時はダムのてっぺんから水が溢れそうになった時、そんな時に初めて開きます。でもしそんな風になってしまったら下流の方が溢れてしまう、川が溢れてしまうので開かない方がいいようなものです。実際七ヶ宿ダム平成3年に完成しておりますが、大雨が降ってここを開けたことはまだ1回もありません。ただ点検の時なんかにこういうふうに、ね、実際にちゃんと動くかどうかっていうようなのは点検しています。で、普段大雨が降った時にはこの水の中にあるオリフィスゲートっていうものを開けています。そのオリフィスゲートがこの下の方をご覧いただくようになるんですが、で筒の先の方にまた赤いのがあるんです。オリフィスゲートの方は油圧で開けるんですが、このオリフィスゲートっていうのを開けます。こちらの方だと1秒間に最大で8コースある25メートルプール約1杯分の250立方メートル水を流すことができます。大体学校プール1杯分ぐらいが最大にあそこから流れるんだろうなっていうふうな感じですね。ただ何センチ開けるかっていうのによって変わってくるんですが、そんな頻繁に開くものでもありません。年1回くらいです。昨年8月にこの辺ですと3週連続で台風が来たんですが、あの時最初の1回目は全部溜めて、2回目、3回目の時に少し開けて水を流していました。クレストゲートの方ですと、これ1個で60トンもあるので、こういった巻き上げて、ワイヤーロープで開け閉めになるんですが、オリフィスゲートの方、そこまで重さがないよっていうのと、普段から水の中に使っているので水が漏れてこないようにこの筒、油圧っていうんですが、油の圧でギューって押さえて漏れてこないようにしています。でもし万が一これ点検しなきゃいけないよとか、大雨降って流して閉めようとしたら流木挟まっちゃって閉まんないっていうような時にはですね、今度ここにある巻き上げ器を使います。これこの網の部分、この写真でこの網の部分ですね、これを下ろすことができるものなんですが、これを下ろして水通さないようにして、ここをちゃんと開けれる、流木取ってから締め直せるよっていうふうにしています。副ゲートっていうんですが、実際水の中に入ってると点検するにしろ修理するにしろ、そのまま開けてしまったらここに溜まってる水全部なくなるまで点検とかもできなくなってしまうので、そうならないようにこの副ゲートを下ろして点検修理なんかもできるように設計されています。で基本的にこういった放流設備、管理所の方から遠隔操作で、開け閉めすることがほとんどなんですが、実際開けなきゃいけない時にはこの場まで来て、異常がないかどうかちゃんと点検をしてから水を流します。でまた流す際ですね、何も言わず流したりはしません。ちゃんと、こういった川沿いの電光表示板とかサイレンなんかでお知らせをしたり、パトロールをしたり、下流側の市町村、土地改良さん、消防、警察、そういったところにファックスで何時からどれぐらい流しますよっていうお知らせをして、はい、確認しましたよっていう返事をもらってから、このように流すようになります。それまでに流すっていうようなことはないです。でただ万が一遠隔操作効かなくなったらこちらの方まで来て、脇の方に木側操作盤、正確には規則操作盤なんですが、言い間違いに、ルールの方の規則とこちらの方の規則とかぶってしまう、どっちか分かんなくなってしまわないように、職員さんたちなんかは木側操作盤と呼ぶんですが、こちらの方で手動で操作も可能です。でさらにですね、ワイヤーロープを巻き上げるタイプの場合、万が一大きな地震なんかで倒れないようには
そう設置されているんですが、予想外の大きな地震で上からこのコンクリート部分を持ってきて使えなくなっちゃうんだよなんていうふうなことになった時のためにハンドルもついてます。すごくちっちゃいんですが、これでこれを回すことで開けることも可能です。一応2時間ぐらいずっと1秒間に1回必ず回すよっていうのを繰り返して2時間ぐらい経てば10センチぐらい起きます。とりあえず少しでもあればそこから水は流すことは可能なので、まあ、そういったことがならないのが一番いいんですが、一応そういった念のためっていうようなものも設置されていました。はい、ではですね、これから今度また一旦観測の方へ戻りまして、そこからエレベーターで今度は地下3階の方まで移動していきたいと思います。